WWS チャンネルをご覧の皆さん、こんにちは。少女歌劇団ミモザーヌ1期生団長の今森真中です。そうですね、もう入団した頃は卒団なんてまだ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 先だと思っていたんですけど、とうとう目の前にやってきてしまって、でもまだ実感があんまりなくって、本当に私最後なのかなっていう思いがあるんですけど、でもやっぱり公演のタイトルにラブレター今森真中卒団公演っていう名前が入ってるのが、やっぱりそれを見るとやっぱもう私も最後なんだなって思って、すごい感慨深くなるんですけど、でもそうですね、私がずっとやりたかったお芝居を夏公演から引き続きやらせていただくので、それがすごく楽しみで、私の将来の夢であるアーティスト女優になんかまた一歩近づける公演になるのかなっていうふうに思ってます。で、私はこのミモザーヌに5年間在籍させていただいて、本当にいろんなことを挑戦させていただいて、フラメンコだったり日本舞踊だったり中国語だったりと、歌ダンスだけじゃなくって、本当にいろんな経験と失敗もたくさんあってこその5年間で、濃い濃い5年間だったので、その5年間の集大成を皆さんにお届けできるように、メンバー一同全力で頑張りたいなと思っています。やっぱ一人目の卒団生菊田誠が、まこちゃんはやっぱり私たちにとって本当にお姉ちゃんのような存在の方だったので、安心感があって、そこから私が団長を引き継いで、初めは本当にどうしたらいいか分かんなくって、こういう時まこちゃんだったらどうするんだろうとかすごい考えて、思うようにいかなくて悩んだこともあったんですけど、でもまこちゃん卒団してから、まこちゃんになんかそういう連絡とか取って相談した時に、なんか別に真中らしくいたらそれでいいと思うっていうことも言ってもらって、でそういうのもあって、あ、そっかって気づけて、そこからはなんかとにかく団長だからって言ってこうしっかり指示していくっていうよりかは、メンバーと同じ目線に立って行動しようっていうふうに考えられるようになりました。で、2人目の高橋真央はやっぱり良きライバルであり友達であり、本当にすごいいい存在だったので、卒団してしまってすごく寂しいんですけど、真央は真央で自分の夢に向かって今本当に頑張っているので、それをこの前もそういう頑張っている姿を見てきたので、私も真央に負けず頑張りたいなと思っています。私今森真中の卒団公演で本当に早いなって感じるんですけど、すごく楽しみです。で、私は今までの公演で毎回新しいことに挑戦させていただいて、今まではフラメンコだったり中国語だったり男性の役だったり、本当にたくさんのことに挑戦させていただきました。なので今回の冬公演でも新しい挑戦をします。それも踏まえて、なんか真中ちゃんらしい卒団公演だったなって思ってもらえるように、メンバー20名全員で一人でも多くの方に笑顔と感動をお届けできるように、そして公演のタイトルであるラブレターっていう意味も愛を込めて感謝の気持ちを乗せて皆さんにお届けしたいなと思っています。